はどういうことかというと、交感神経が働きますよっていう状態は臨戦態勢、戦争に行ってるような状態ですから、なんとかこれをこうやって交感神経を抑制するっていうことで、ね、いろんなことをやった。で、戦争に行くと必ずですね、お酒がいっぱい出てきたりとか、タバコをみんな吸ったりとかですね、するわけなんですけど、その中の一つに一般の方が交感神経を抑制するっていうので一番簡単にできるのが、炭酸飲料ですね。炭酸というのも、それから甘いというのもですね、これ両方とも私たちの副交感神経を異常興奮させるんですね。バッそうすると交感神経が異常興奮しているところに副交感神経をバッと興奮させると見た目バランス取れますよね。本当はですね、本当は交感神経が異常興奮しているんだったら交感神経を抑えてやるんです。交感神経を抑えてやる、これはもうお金にならなかった、炭酸飲料を食ったらお金になった、でみんながなんかちょっとポワーンとしてね、幸せな感じになったわけですね。だから炭酸飲料が売れた。じゃあ今の世の中どうか、あの皆さん今日お見えになっている皆さんで明日住むところがない人いらっしゃいます？大丈夫です？今晩の食べるものは大丈夫ですか？もう頭の中に今晩何食べようかって、もう料理ができとね、そのぐらい幸せな状態ですよね。だから、まあ、特に日本人がみんな今幸せな状態にある、副交感神経が働いている幸せな状態になるんですね。じゃあこの状態に炭酸飲料をワッと回したらどうなるのか、このくらいだったらちょっと幸せかなぐらいなんですけど、これがガバッとね、交感神経上興奮したらアレルギーが出ます。誰でもアレルギーが出ます。だから病気ではないというのはこういうことなんですね。誰でも自律神経がある、人間だけじゃないんですよ、動物でも、あの飼ってらっしゃるペットでも拍手のくしゃみすることあるでしょ。で、犬でもアレルギーで鼻水がチュルチュルと出るわけなんですよ。あれはあの時は副交感神経ちょっと働き強めてるんです。猫だってあれお腹の調子悪そうだなと思ったら下痢してる場合もあるんですよね。だって副交感神経が異常興奮してやる。だから生きるもので、この哺乳動物は特にですね、自律神経があれば、こういうことは必ず起こる。で、皆さんが、30年、40年前にはこんな病気や症状がなかったなって言ってるのが最近増えてきたっていうのは、そういう日本がですね、もう世界の中でも幸せな国になってしまっているから、もう50年前と今って言ったら全く違いますよね。もう60歳以上の方たちが小さい頃っていうのと、うちの子供が今10歳、15歳って言いますけど、小さい頃全く環境が違います。だから、50歳、60歳、70歳の方がアレルギーが出ない、それはもう小さい頃に鍛えられてるから、それほど幸せではなかったから、食べるものだと炭酸飲料なんかなかったでしょ。喉乾いたって言ったらですね、水飲んどきなさいでしょ。ここじゃなかったらお茶がいいくらいですよね、麦茶がいいくらいですよ。今もうね、100円持ってどこ行ってガチャッとやったらいくらでも飲める、そういう時代になってますから、もう時代がまず違ってきてる。ですから、まあしょうがない部分ではあります。それではですね、これ読んでみましょうね。まず甘い食べ物が食べるんです。甘いものですね、甘いものを口に入れただけでも、あ甘いなと感じただけでも副交感神経がすごく働きますので、甘いものをちょっと口に入れてペット出しましたというだけでも残念ながら副交感神経が働く。例えばお酢でもそう、お酢もあのこの酸っぱさっていうのは副交感神経が働きますので、口の中に入れて、ほんであ酸っぱいなと思っただけでも、皆さん酸っぱいなと思っただけでも唾液が出てきました。唾液が出てくるっていうのは副交感神経の働きが強くなったということですから、副交感神経が異常興奮している人にとってはこのお酢っていうのは非常にいいものなんですけど、アレルギーがある人にとってはそんなに飲む必要はないもの。だからよくお酢を飲んだら体が冷えると言われますね。でお酢を飲むというのは血圧が下がるんです。高血圧になっている人には飲ました方がいいんです。例えば60、70になったら急に血圧上がってきたっていう人いますね。そういう人はですね、加齢による副交感神経の興奮というのは、そのためにはお酢を飲んだ方がいい。ところが若い人とか子供とかですね、それから、中高年になってもアレルギーがある人はお酢を飲むよりもお酢のその酸を飛ばしたような、これはアミノ酸だけは必要ですから、そっちをお取りになった方がいいですね。
で、口に入れただけでもそういうふうに私たちの神経の働きがパッと変わる、そういうふうに私たちの体ができているんです。で、2番目は油脂食器、油っぽいものですね。油が非常に乗っているもの、だから霜降りのお肉なんですね。酸化した油っていうのは最悪ですね。もうその辺の、うどん屋さんとかですね、お惣菜屋さんでもういつ帰ったか分からないような油ので天ぷらがなんだったらもうイカブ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 カするでしょ。あるいは胃の交感神経が、内臓の交感神経異常興奮して、もう早くこれを外に出そうと、それでムカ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 です。そのムカムカの挙句の果ては嘔吐ですよね。もしくはぐっと我慢して腸まで行ったら今度は下痢をします。ああそういえばあの天ぷら、あれに当たったかなというのはそういうことです。内臓の副交感神経が異常興奮したという状態なんですね。からお酒、お酒はこの副交感神経を働かせるために飲んでるわけです。だからお酒を飲む、気持ちよくなったぞ、ああ今日なんか部長から言われてるんで、いやよしよし、ああ明日の頑張ろう、こうなるのはお酒が副交感神経を働かせて今日のストレスを取ってくれてる。だからそのために飲んでるわけですから、だから子供には飲ませてはいけないですね。子供はもう副交感神経が働くそういう時期ですので、それになおかつ副交感神経異常興奮するようなお酒、タバコというのはこれは飲ませてはいけないと、こういうふうに子供たちにですね説明してあげればわかるんですけど、頭ごなしにダメーとこう言うとですね、よし隠れて飲んでみようかなとかですね、そういうことになるんですね。それからですね、アレルギーの食品、アレルギーを出す食品というのはいろいろあります。でその中にここに一番最初に書いてあるのが小麦製品。手に取ってこれは小麦だなと思ったら食べない方がいいです。これアレルギーに関わらずですね、小麦はあまりいい食品ではない、そういうふうに頭に入れといて、昨日おいでになった患者さんはですね、ここ1、2年で10キロ痩せました。こんなちょっと丸々とした奥さんだと、77歳の奥さんですけど、食事制限一切してないんですよ。食べるものは普通に食べてる。ただやめたのは小麦と乳製品なんですけど、乳製品はもともと取ってなかったですから、小麦やめただけで、あっという間にどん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 痩せて、結局10キロ痩せました。でストレス全くないんです。だからリバウンドもないんです。やめたっていうのは手に取ってみて小麦だなと思うのを食べないようにしたと、たったこれだったんです。でこの方はですね、ご本人もそうですけど息子さんにも潰瘍性大腸炎のアレルギーがありましたので、まあお母さんよかったら子供さんにも勧めてみてくださいと、言ったんですけど、この小麦というのがですね、どうも私たちの体に悪いことをしてるんですね。米と麦、よく2つ穀物をあげますけど、まあ、皆さんも農業少しワイルドみたいに分かる、米育てるのと麦育てるのは全く違いますので、で一番違うのは何かというと、麦、小麦はですね、同じところでザーッと10年、20年、30年、50年、100年って連作できないところが水田、米は500年、1000年と連作できるんです。そのくらいこのもう栽培方法から違う。で、大昔そのチグリス、ユーフラテスとかインドとかあちこちでものすごい古代文明が栄えたところが、突如としてみんないなくなってしまうんですね。あれなんでいなくなったんだろうと思ってたんですけど、本にちゃんと書いてあるんですね。これ米と麦の統合という本があるんですけど、食べるものがなくなったから全員で一周したんです誰かが責められたわけでもなんでもないです。その城壁の中にもうね、宮殿みたいなその住まいをみんなでこう作ったわけですけど、その前に麦畑がどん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 広がっていった。ところが20年30年すると潮を吹いて、小麦を作ってるとどんどん潮を吹いてくるそうなんですね。でできなくなるんですよ。ということはそこに宮殿があっても生活できないわけですね。じゃあみんなでどっか行きましょうっていう話になるわけですね。そういうことで定住できない、移住する民族になってしまう。ところがお米を作る日本人、東南アジアの人たちが同じところにずっと住んでいるんですね。
意外とで、ちょっとのんびりゆっくり幸せな感じなんですね。だって戦争する必要はありませんから、毎年稲を植えて野菜からなんか育って雨がちゃんと降ってくれればですね、毎年決まってお米ができてくるわけですから。この間鹿児島で休耕田にしてたところが気がついてみたらものすごい田んぼになってたっていうのがニュースになってたんですね。何にもしなくてもうまいとか雨が降ってくれるとできてくれるのがお米なんですよ。こんなこと言うとお百姓さんに怒られます。いや手がかかるんだ、まあ、手がかかるんだ、手がかかるんですけど、そういういい条件下にあるのは米なんですね。じゃあ麦はどうなったかっていうとですね、麦は、ね、一生懸命品種改良に品種改良を重ねて、それで今の麦ができたんです。品種改良をやりすぎで、その昔の麦とは全く違う麦になってしまう。特に何が違うかというと、そのグルテンの部分ですね。そのパンを作るときやなんかにこう伸びますよね。ああいうそのグルテン伸びを出すためのグルテンというのはをたくさんにしようっていうんで、品種改良したために、私たちの体にあんまりよろしくないもの、特にアレルギーを起こすっていうものになってしまうと。小麦と大麦と2つありますけど、福岡でもちょっと南の方に行ったら、小麦がパーッとできてるんですね。あれどこでできてるかっていうと、ビール工場の周りでできてるんですね。であれは大麦で二条麦、確か二条麦だと思うんですけど、納めてるんですね。だからビール用に作ってるんです。で、ちゃんと田んぼ、その次には田んぼでお水を張って、田植えして水田作るんです。その裏側に麦を作ってる。これだったら意外とうまくいくんですね。しかも大麦だったらっていうところがあるのかもしれません。で、小麦だなと、手に取って小麦だなと思ったらやめる。よろしいですか。小麦が入ってるなと思ったらやめる。石鹸見て小麦が入ってるなと思ったらやめた方がいいでしょ。ちょっとこの間アレルギーのなんとか雫っていう石鹸がありましたですよね。あれも小麦でアレルギーを起こしてるんですね。小麦というのはどうも良くない。私がこれを感じたのは今から20年ぐらい前で、小麦製品をどんどんどんやらさせるとみんな健康になっていくんですね。ですから今でもアレルギーの人は特に小麦はやめてみませんかと言うんですけど、最近ではですね、ダイエットに小麦やめてみられると意外といいです。それはたまたまアレルギーがある人で小麦やめてみませんかって言われるとダイエットもよく、アレルギーとダイエットにもうまく成功したんですね。この間東京の方ですごく痛みがある女の子がいて、すごい小麦が大好き。朝からうどん、で日はラーメンじゃないけどね、スパゲッティとかパン、もうこれはちょっと食べ過ぎでしょって言ってやめさせたんですね。やめてください。もう十何歳の子供ですから、じゃあお母さんもやめるからってお母さんもやめたんですね。それから2、3ヶ月何もしないのにお母さん4キロです。いいでしょ、ストレスないわけですから自分にも子供に、小麦というのはよく注意をしてください。それから、卵とか乳製品ですね。乳製品は言わずと知れた、もう食べる必要はほとんどないです。あ、よっぽどお楽しみで食べるんだったらいいですよ。もう大人ですからね。でもアレルギーがある、乳製品に特にアレルギーがあるからですね。それから乳がんとか子宮がんとか接触危険があるの心配だっていう人はもう絶対やめた方がいいです。ホルモン剤いっぱい入ってますから、もうやめましょう。それが5番目、間食はダメです。1日にある程度の時間、腹をペコペコに減らしてしまう。できたら人間十数時間、お腹に物を入れない時間があった方がいいと言われます。ですから夜食べたら、もう朝ごはん抜くっていうのができたらいいかなと。特にアレルギーの場合はですね。それから腸が調子が悪いっていう人は、朝を抜いてみるというのもいいかもしれません。6番目、動物ですね。ネズミとかハムスターとか猫、病原菌を運べるようなものは人間はこう排除したいんです。だからアレルギーが強く出ると。7番目はぬるいお風呂ですね。温度の低いお風呂、それから長湯、交感神経が働いてる人はちょっとぬるぬるで長く入ると交感神経の異常興奮が収まります。だからそういう人には、高血圧の方なんかには、ぬるい風呂で長風呂がいいかもしれない。ところがアレルギーがある人にぬるい風呂で長風呂されるとジンマシン出てきたりとか、風呂から上がった時にハクションくしゃみが出たり、昨日の患者さんではですね、風呂から上がった時にこうめまいがするんだ、毎日のように風呂上がったらめまいがフラフラっとして
なのむかってする。これ両方とも交感神経の働きです、ね。でもその患者さんは、膀胱がんで、で、アレルギーじゃない、こっちの交感神経の症状も一緒にあるんです。長風呂をした後だけ、お風呂入った後だけ、そのめまい、副交感神経の症状が出てる。でも同居してるんです、症状がですね。なんかどっかテレビ番組で、お風呂は長風呂がいいんだっていうことを言ったらしいんですけど、それを真に受けてきた方が、もう毎晩ジンマシンが出てこない。それには長風呂をやめると、いうことが良かったみたいです。だから来すぎ、温めすぎ、たくさん来て、暖かくしてると、大人も子供も動きません。少し軽い感じにして。